ってことでね、ふみちん始めるよ。でね、ふみちんでございます。ジリ。ってことでね、今回は、まあ、うん。2試合やっていくんですけど、1試合目はアーガス。そんなにしたの？え待って、言ったよ、もうやんの。2試合連続っすよ。うわー、出た、ふみちな。何悪。見せてやりますよ、このアックスさばき。このね、この、ナッツこの、膝パンチ。もう、こって、この喉に繋がったけど大丈夫。いや、びっくりした。壁走ってたらちょっと敵も走ってきて、膝パンチ食らわせてやったわ。ちょ、ちょっと待って。違うわ。あ、ごめん。ちょっと待って。それは古いと思って。危ねえ、あの上危ねえ。もう古いんだよ、8.6は。何その、かっこいいその略し方。8.6。かかっこいいっしょ。っこいい。さすがイエイ。だ。シックスセンスでね、いるんだよ。お前敵かい。俺もう敵だい。中にいる。よし。私はそう見た。やめとこやめとこう。ね、遠距離がハンドガンで、チュンチュン撃っていきます。いないじゃないかーい。めっちゃしょっちゅう。危ない。まあ、敵とするナイファーだ。ね。危ねえ。あ、ナイファーだよ。リッパーだよ。はっはっは。なんで助けてくんない？みんなそっちか。いつもあなたは助けてくれない。いつでも。ナイファー。だからそうなるんだよ。助けてくれないあなたへ送ることが。何言ってんだよ。もうよく変なこと言う子なんでね、もうしょうがないっすよね、これは。変な子じゃねえじゃん。え生まれた時から一緒だろ。いや、違うけど。なんだよ、あもう、変な子。うち言え。変な子ちょっとやってくれよ。ね、早く死んで。最低だよな。あ、暴言だよか、そういうの。俺何も言ってないよ。死んでとか言っちゃダメ。うん、いや、俺何も言ってないよ。俺何も言ってないよ。ねえ。倒して。俺何も言ってないよ。めっちゃ終わり。アシストになっちゃういや、んだよ。ちょっと割と頑張ってた。頑張った。俺の中で頑張ってた。それは俺の中では頑張ってね。いいね。いやいや。もう見た。いや壁行け、壁。いるから。ほら、あそこにウォーマーしているから。これ、あこっからがね、難しい。やった。アーガスがね、ワンショットマッキー100個終わった。よし。バイーン。いいね。最高っす。サイコシスうっていふみちゃんあれ。いや、いいセンスですね、スナイパーも。あ打ち抜かれたわ。いや、これはもう左にね、ショットガンで。アックス使ってないんで使ってこうかなと思ったけど、倒されちゃった。こ使ってって。れ、これ。はい、いただき。いただく？俺もいただく。これで、ここ見て。いないから、ここ見る。虫に食わはい。れる。はい、ここもいただく。上来る。来ない。はい、もうビンゴで行く。来 UAV る。を投下する。投下はしない。よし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 。後ろ取った。後ろ取った。後ろよく狙った後ろ取った。いいよく狙ったってなんで。リンゴでここを見て。リンゴでここを張る。はい。いない。裏。けどタイミング。そ裏こディンゴだね。ね。そこディンゴだったわ。そこから、俺割と頑張ってんだけど、でスコア UAV 低いな。 UAV。で、ここ取ってからの、ここたらけない。うわ何やってんですか、ふみちん。ああ、一試合目はこんな程度ですよ。おい、ふみちん。もう華麗なショットガンさばき。何頑張ったの？あ、やられてるよ。
やられそういうとてるよ。ころばっか見やがって。ラスキルに映ってるよ。ふみっちも今映ってたけどな、ラスキルに。いおう、下走ってたよ。元気に。や、錆びてたけどな。そしてね、2試合目は TRM を使って、ショットガそこ突っ込んでくんないんだね。ン。なんか言った？うん。あテンション高いね。あ、おう。なんでテンション高いと思う？え？なんでテンション高いと思う？あれでしょ？おせち食べたから。ちげえわ。正月一発目だからね、この動画。久々にあげるけど。おせち食べてあれでしょ？テンション上がっちゃったか。誰がおせち食べて夜のおかずがねえの？よくわかんない。はい、ってことで、2試合目ね。これ。はい、2試合目行きましょう。TRM。気合い入れていくしかないでしょ、ふみっち。おう。行くぜ。俺、管で行くぜ。ふみっち、このね、レッドヘックス、最近気に入ってるんですね。レッドヘックス。そうそうそう。レッドヘックス。ゾンビで、そう、ゾンビモードでね、800キルすると手に入るっていうね。だから食う。今、ハンドガンだったでしょ。あぶねふみっちはハンドガンだったでしょ。え。もうハンドガン持ってるよ。なんで持ってる？持ってるよ。遠距離用に。あほほほほほうわ、殴られたぜ。スナイパー、ああ、普通にね。うん、普通に。普通にプシューの音聞こえてたわ。え待って待って待って。プシューの音聞かれちゃったわ。あ、いる。危ない危ないあれあ、違った。あ、いたいたね、いるのか。なんだ、来なきゃよかったわ。待って、めっちゃ俺、何ここ。俺たちリスじゃないの？敵リスでもあるの？っていうぐらいの脇だったよ。はい。おい、ふみち。よし、ちょっと集中して、ほら、喋んないと手汗やばいかいてる。そうだね、喋っていかないとね。なんだよ。ふみち。あ、待って。嘘やるじゃん。やるじゃん。やるじゃん、ほんともえ、どこにいたの？あ、ありがとう。う。はい、ということでね。まあ喋っていこう、ちゃんと。あ、任せて。ショットガンだからね、やっぱ距離詰めなきゃね。はーい。話にならない。ショットガン使ってんの？え、そうだよ。そショットガン。初めて知っずったとショットガンだよ、今。そううわ、ずるい。俺も使う。ね、待って。なんかさ、スナイパーがちょっとハンドガン切り替えたから、うん。俺もショットガンからハンドガンに切り替えて。いらねえ戦い。イエーイ。いた？あ、仲間か。ごめんね、発砲しちゃった。最低。ハードコアだったら死んじゃってるよ。はーい、逃がさない。私は逃がさないよ、あなたのことは。そこに声かける。はい、はい。うわ、もうほんと、トリップマインのわかんねえわ、どういうどういもうう。爆破なのかが。あマジわかんない。壁に刺さってると。はいはいはい。避けようがわかんないじゃん。なんだ、あ目の前に味方湧いてきたわ。詰まるよね、たまに。違うな。いるかいねえな。ハンドガンだ。ここでクリアリング。多分もうリスはあっちだ。いや、ちょっと待ってください。走れ向き。オッケーオッケー。みち、なんもオッケーじゃない。みち、なんだい。あんまオッケーじゃねえじゃん。あ、そうなの。最近もうほんとアーカスはねちょっと使えるようになっちゃって、あれ割と遠距え、離。そこ危ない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 やばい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 、逃げろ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 、危ない、暴れてたわ俺。オッケー。これでなかったみたい。よし、いいね。そういえばナイファーいるんだよね。
ねやべ、こっちで。あっぶね。うわ、やばい。これね、じいちゃんの後半の悪くなるんですね。なんか俺マジ神がかってたわ、今。抜かろうかな。神がかってたわ。動きがちょっとマジで。あっぶね。はい、待てるんかい。やばい。まあもうなんか、恥ずかしい。恥ずかしい。しっかりして。I'm なんでもない。はい。言えべ。ない。ベースパー。弾がない。何言った？嘘でしょ。なんだよ。あんなとこに弾なしベスパー誰が置いといた。3発撃ったらリロード入ったわ。ショック。嘘。なんかこもなんだろうな、もう最近ね、よし。ほんと M ひどいわ。よし。もう怖いわ。教会の方からなんかセミオートスナイパーめっちゃ狙ってくるわ。怖いね。仕留めに行くしかないわ。エロい。いいよ、そういうの好きだよ。えそういうサイレントおいしプレイ好きだよ。いるな。結構嫌いだけど。あれは無理だよ。こっちで、こっちから回って。よしよしよし。いや、普通にいたしね。いや、ダメだ。ハイブのせいでいけない。破壊すればいいでしょうよ。この人ね。終わっちゃった。いいのかな。あの人なかなかね、プシューの音が聞いてるわ。何プシューの音？プシューの音。プシューの音聞かれちゃってやられてるわ。ああ、B のやつね。B でしょ？わかんないけど多分。ブラストでしょ？ブラスト。そう。ということでね、うん。今回は15キル10です。はい。で？キル 0.5 でしたよ。ああ、いいじゃん。よかった。まあ、ブルンとければもうちょっとよかったけど。ということで、またどこかで会いましょう。え